いつものボケ。私もちょうど起きてたっぽいっていうか、寝てたとしてもあんまりいい夢見てたわけじゃないから別にいいんだけどね。寝てた？こんな時間に？夕方だって寝てたのに？こんな時間なんだから当たり前だよ。あとさ、時計持ってる？携帯あるけど。見てみろ。電話だとウリウリって突っ込めないのが残念でたまらないわ。ごめん。こう盗んだ尻尾グイグイ引っ張ったりして。やめてやめて、あれ痛いんだから。将来ハゲになったらヨウコちゃんのせいだよ。そん時は責任取ってあげるよ。駅とか公園のベンチとか、パパさんの家にたどり着く前に力尽きたとか。ううん、家にはちゃんと着いたんだけどね。それは結構波乱万丈。それでこんな時間から寝てたりしたわけね。そういうこと。ところで、そのつづらって子は大丈夫そうなの？大丈夫って何が？明日になって目が覚めたら、ハトちゃんの荷物持ってとんずらしてたとかそういうの。大丈夫だよ、悪い子には見えなかったよ。ようこちゃん、その笑いは何？そのあんたはやっぱりあまちゃんねって笑いは何かな？あんたはやっぱりあまちゃんね。わあ、ようこちゃんってはひねりなし。甘いわね、若いわね。二つ合わせてスイートベイベー。そういう風に疑ってばっかりだと自分も信じてもらえないってお母さん言ってたよ。本当に素直にお育ちだこと。もうだけどあんまり脅かさないでよね。いやー、夏だし季節だし。少しは初期払いになった？そういうのとは系統が違うよ。そう？じゃあ脅かすついでにもう一つ。あ、実はこれからが本題なんだけど。切れるかな、陽子ちゃん。でもな、thank you.
スズラちゃん、まだ起きてる？誰ですか？私、ケイお姉ちゃん。ケイお姉さん？うん、ちょっと入るよ。こんばんは、つづらちゃん。こんばんはです。それでお姉さん、こんな時間に何をしに来たんですか？うん、私もこんな時間なのかなって思ってたんだけど、まだそんな時間じゃなかったんだよね。ああ、なるほど。お姉さんは時差ボケしてるわけですね。え、時差って日本にもあったっけ？ないです。北海道と九州の端っこ同士なら経度で15度以上違いますけど、統計135度線を元にした標準時で統一されてます。もっとも1895年から1945年にかけて中央標準時とは別に西部標準時とかいうのがあったり、時制によりけりなんですけどね。へえ、つづらちゃんって物知り。まあこのぐらいは。じゃなくて、この家には時差があるって話です。ずっと放っておかれた家ですから、時の流れが変わっちゃったんですよ。それって昔話に出てくるふふふ、迷いがみたいなものですよ。住人が神隠しにあっただとか、そういう噂もありましてですね。もうケイお姉さんもここから何もなしには出られませんよ。というのは冗談でして、ここ電気通してないですから、慣れると生活スタイル変わるんですよ。私つづらの今の生活はですね、朝日とともに起きて夜更け前には眠るというとちょっと大げさなんですけど、昔ながらの完全自然派でして。そうなんだ。私の友達も結構早寝早起きだけどね。まあケイお姉さんもそのうちそうなりますよ。日が沈んだら本も読めませんし、電池を消費する懐中電灯とかに頼るのもなんですし。そうだね。それで何しに来たんですか？え？ですからこんな時間に一体どうして？あ、それはね、つづらちゃんお腹空いてないかなって。配るつもりで持ってきたお菓子があるから、一緒に食べよう。しないで、お近づきの印ってことで。もしかしてお饅頭嫌い？嫌いではなく、怖いかもしれないですお饅頭と熱いお茶が怖いとか言っても、今日はこれ以上は出さないよ。飲み物ないと辛いよね。でも私これしか持ってないんだけど。
お構いなく。水と塩はサバイバルの基本ですから、ちゃんと備蓄してありますです。はい。お水でお饅頭か。いえいえ、水で十分ですよ。それではいただくことにしますね。地元の名家ですから、名物にも美味しいものはあるんだよって。あれ、ケイお姉さん、それは食べられるけど食べない方がいいですよ。ありゃ、雑食性ですし、キツネに小豆とも言いますし。猫にマタタビと同じ意味だっけ。はいです。お饅頭の中のあんって小豆でできていますから。そういえば王子のキツネでも、キツネに持ってくお見舞いはボタモチだったっけ。オバナってかなり人見知りするタイプなんですよ。すいませんです、ケイお姉さん。ううん、こっちこそごめんね。顔を上げてください。ケイお姉さんは悪くないです。追い出さないでくださっただけで、寝るとき足を向けられない大家様バンバンザイなのに、タナコの怪狐に手を噛まれるなんて貧乏くじもいいとこですよ。このバカ狐、コンコンチキ、やるならツルカメ見習ってちゃんと恩返ししろ。恩をあだで返すなんて畜生にも劣る、なんとか泣く行だ。オバナなんてキツネ以下のレッサーフォックスだ。白いからっていい気になるな。やめてやめて、びっくりしただけでそんなに痛いわけじゃないんだから。そうなんですか。知らない人にあんなことされたら怖いよね。こっちに置いとくから、よかったら食べてね。Thank you.
姉さん、本当に大丈夫ですか？大丈夫大丈夫、こんなの舐めたら治っちゃうよね。え、気に入られたみたいですね。この子に？自分から人に近づくことだってめったにないんですよ。へえ、そうなんだ。ちょっとくすぐったいよ。ありがとう。もう大丈夫だよ。私の言葉わかるのかな？そういえばそうですね。まあその辺は私に似たということで。それ自分で言うかな。言うべきことは言いますよ。謙遜の美徳が通じにくい世の中ですから。ところでこのおまんじゅう美味しいですね。ここのところ甘いもの不足だったんで止めどころに困ってしまいます。あ、いつの間に。お姉さん食べないんですか？早くしないとなくなっちゃいますよ。私まだ一つしか食べて